で分かるっていう感じ。食べてるとこ撮って。なんかちっちゃいとこだね。ああ、そうだね。あっちに2人いる。ほら、こっちゴリラ。これ何のおやつ？何のおやつ？何？何食べてる？取ってあげるか？そこ水流れてる。ダメ？本当だ。かも。そこ水。違う、ママに。見て赤ちゃん。あ、本当だ、可愛い。おんぶしろ、おんぶ。ああ、ここにいるんだ。なんだ。どこにおる？今ね、向こうに見えないから。その端っこ。赤ちゃんいる。木のさ、後ろにちょっと見えない。赤ちゃんみたい。なんか足の指すごいことになってる。おお。でなんか足の指手みたいになってる。いた、見る。ほら、あそこいる。左の口ぶてしい。見たか。あそこにほら、竹動かしてる。耳が痛くてね。あ、ほんと、あっち見たね、いた。あ、そっち向いた。あ、しみんじゃん。3人も見たから大丈夫。いた。 3人はね、いたね。いたね。 3人はね。あそこほらちっちゃいのいたよ、ちっちゃいのほら。ね、赤ちゃんのいたよほら。うわ、ちっこいちっちゃいの。ゴリラ見たの初めてレベル。これね、どのくらい？うわー、大きな。でけえ、動いてる。赤ちゃんね、絵本を見後ろにてる。あ、動いた。下にこれなんかいる。なんか来た、なんか。喧嘩した。いや、うわ、いっぱいいた。めっちゃおるやん、ゴリラ。赤ちゃん。赤ちゃんいる。ゴリラさん何してる？マイク。奥さんと子供がちょっ
調子悪くて入っちゃった時で、心配で心配で、あ、そうなんですね。ドアにところでこう飼育員こうやって呼んで、どこやったんだろうねって感じで、めちゃくちゃ家族思いで、見た目によらずなんかこれちゃう、めちゃくちゃ繊細で優しい。そんなちゃんと心配してるんだ。こっちですかね。ありがとうございます。かわいい。かわいいね。タイヤ持ってる。遊ぶのかな。なんかツーって見てる。お尻で。どこにいるかじっとしてない。ね、こうなってるとね、トトさんとかお母さんとね、直子さんとかもね。なんか思ったより大きくないねこれ。ちょっと顔